はい、皆さんこんにちは。こんにちは。桃のぶどうステージをちょっと始めます。私たちはミルカミルカというバンドなんで、南米の民族音楽をやってます。30分ぐらいになると思いますけれどもお付き合いください。ではまずは1曲目、ネグリータっていう曲ですね。よろしくお願いします。失礼しました。よろしくお願いします。私たちフォルクローレっていう南米の民族音楽の中でもアンデス山脈の高地の方の音楽なんですね。ただ今の曲はその中でも比較的低い方でちょっとトロピカルな感じのリズムが特徴です。残念ながら私の歌です。グランドセフェっていう曲なんですけれども、日本でも十数年前にランバダっていう踊りで流行った曲ですね。聞いたことあるかと思います。聞いてください。
眩しい中すいません、こっち見ていただいてすいません、ありがとうございます。ちょうどね、今日逆光でなんか皆さんね眩しい格好になっちゃってますけれど、次はマリーポーサという曲ですが、この曲はちょっと子供がいればよかったんですけど、手拍子足拍子がある歌なので、もしよかったらこうパンパンパンって3つ手拍子と足拍子がコンコンコンっていうのがあるので、よかったらやってください。このアルマジロの癖を使った曲であります。ちょっと面白い楽器が出るんですね。はい、マリポーサですね。ちょっと面白い楽器が出てたんですけれども、アルマジロなんですね、これね、そのまま。アルマジロの中捕まえて、中食べちゃって、外だけ再利用したみたいな感じでね、こういう音が、こんな音がします。ちょっと面白い楽器ですよね。マトラカと言います。はい、次はですね、これも多分なんか曲は何か聞いたことあるんじゃないかなっていう気がします。日本の人は日本でね「コーヒールンバで」っていうタイトルでカバーされてます。モリエンドカフェっていう曲なんですね。
コーヒー豆を引きながらっていうのかな、現代は森エンドカップですね。混乱して、後ろで準備ができてないようですけれども、もともとは誰ですか？西田幸子、最近だと荻野目洋子、最近でもないですね、10年以上経ちますけど、そう20年は経つ、まあ、そういう何人かがねカバーしてるコーヒールンバっていう曲なんですけれどもね、はい、あ、できました。じゃあいきます。森エンドカップでした。もともとなんか南米の方って結構実は意外と奴隷の国だったんですね。スペインが攻めてきて現地の人を奴隷にして、でそれでも足りないもんでアフリカから奴隷をたくさん連れてきてっていうところだったみたいなんですけど、そこでなんかコーヒー農園とかで働かされちゃって、もう一生コーヒー農園で働いてるんだけどもう一生アフリカの地には帰れないよねっていうような中で歌った悲しい歌だと聞いてます。でも日本に来たらなぜか知らないけどアラブの偉いお坊さんの歌になっちゃったんですけども、陽気な歌になっちゃったんですけどね。はい、コーヒールンバでした。はい、次はちょっと「意味自体」っていうちょっと勇壮な喧嘩祭りの歌なんですけれどもやります。
リワンキ食べるパリワンキプ食べるパリワンキプさっちゃね皆さんどうですか？乗ってますか？みんな帰り疲れてたら座って休憩してってください。あと2、3曲で終わっちゃいますから、もうちょっとの我慢です。はい、次は花祭りということですね。すいません、笛とか吹いてると結構喉が渇いちゃってね、なかなか、大変なんですけど、はい、私たちはミルカミルカっていう名前で南米の民族音楽をやってるグループなんですけど、ここは2度目ですね。6月かな、前回に続き2度目読んでいただきました。次は花祭りという曲なんですが、あと2曲ですね。この頃の中では2、3番目ぐらいに有名な曲なんじゃないかなと。なんとなく聞くと、なんか聞いたことあるかなっていうようなメロディーかなと、曲名は知らなくてもですね、だと思います。この次の花祭りっていう曲はこうやってこのくらいの手拍子でやってくれれば一緒にせっかくなので楽しんでいただけたらいいなって思います。じゃあ花祭りお願いします。「
はい、さっきスタート2曲って言ったんですけど、あと3曲だったんですね。これが今度が最後の1曲になります。今日はね、本当にいい天気でね、良かったなと思います。お客さんの、ね、たくさん来ていただいて、演奏もね、たくさんの人に聴いていただいて、いいステージになったかなと思います。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、なんかこの後3時かな、3時半からかな、まだ一つショーが残ってるという話を言ってたんで、ぜひそちらもご覧ください。では私たち最後の曲になります。これがコンドルは飛んでいくという曲なんですけど、フォルクローで一番有名な曲じゃないかなと思います。はい、コンドルは飛んでいくエルコンドルパサです。
どうもありがとうございました。ありがとうございました。